皆さんこんにちは。ご紹介をいただきました、実行委員会副実行委員長の梶健三でございます。外は初雪ですか。大変正月から縁起のいいことではないかというふうに、思っておるところでございますが、しかしながら皆さんね、足元の悪い中、お呼びをいただきまして誠にありがとうございます。改めまして新年明けましておめでとうございます。本年もどうぞよろしくお願いいたします。大変コロナ2年のコロナ続きでございまして、いろいろ皆さんいろんなところでご苦労なさってんじゃないかなというふうに思っておりますけども、今回、この新年合宿交換会、昨年は、あのような状況でできませんでした。今年はなんとかやりたいというような希望の中で、昨年から実行委員会を立ち上げまして、協議をさせていただきました。しかしながら従来の各層の皆さんを一堂に会してというような形はとても取れないわけでございまして、本当に人数の制限、そして、一部二部、この席は二部の席になったわけでございますけれども、本当に少し寂しいような感じもするわけでございますが、しかしながら、新年のやはりこうしてご挨拶ができるということは、喜ばしいことであろうというふうに思っておるところでございます。今日はご来賓の皆さんも埼玉県知事大野元裕様、代理の清水様、そして、昨年初当選をいたしました衆議院議員の中野英幸様、そして埼玉県議会議員矢子智弘様、そして入間東部事務組合の消防庁の木村消防庁、大勢の皆さんをお迎えできまして、このように開催できましたこと、まず厚く御礼申し上げる次第でございます。私が申すまでもなく、もう富士見市にとりましては、今年は50周年を迎えた年でございます。50周年と言いましても本当に長い歴史があるわけでございまして、その形はもうすぐに及ばず、この富士見市の姿でございます。本当に立派な住みよい町が今できておるわけでございますが、これは本当に先人の皆さんのご苦労の賜物であろうというふうに思っておるところでございます。富士の市長を中心として、また議会あるいはまた職員、また各界の代表の皆さんのご協力をいただきながら、これから10年20年そして半世紀を目指してですね、発展していくことを願っておる一人でございます。そういう意味で今年の合宿交換会は非常に、節目にあたる大事な、意義のある合宿交換会であろうというふうに思っております。それではただいまより、令和4年富士見市、新年合宿交換会を開会いたします。最後までの お付き合いよろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。ご来場の皆様、新年おめでとうございます。ご紹介をいただきました富士見市新年合宿交換会実行委員長の富士見商工会会長の関野兼太郎でございます。よろしくお願いいたします。令和4年新年合宿交換会の開会にあたり、実行委員会を代表して一言ご挨拶を申し上げます。昨日は商館の24世紀
二十四節気の一つの召喚の入りでございました。本当に、暦の通りといいますか、寒い中、雪の降る中、お足元の悪い中、そしてまた大変お忙しい中、令和4年富士見市新年貸し交換会に、ご参加いただきまして、本当に各団体の皆様、そして代表の皆様、ありがとうございます。心より感謝を申し上げます。一昨年から続くコロナウイルス感染症の影響によりまして、昨年の貸し交換会はちょうど第3波の感染拡大の時期と重なりまして、残念ながら、中止とさせていただきました。で、今年の開催にあたりましては、新しい変異株であります、オミクロン株による第6波の感染拡大が懸念されております。しかしながら、市内の感染者数が昨年の8月の736人をピークに、11月は1人、12月は感染者なし、まあ、残念ながら1月につきましては昨日1名の感染者が発生してしまいましたけれども、まあ、この開会の実施を検討する時点においては、感染の状況がだいぶ減っているだろう、そしてまた事務方のお提案をいただきながら実行委員会で協議を重ねまして、感染防止対策をの徹底とですね、参加者を制限し、先ほどもございますけど、一部を1時から、2部を3時からという方法で、2部制の方法で取らせていただきました。で、感染防止については先ほど申し上げましたけども、このマイクも一人一人入れ替えているということで行っております。まあ、変則的な開催となりまして、本来例年行われておりましたさまざまな交流、そういったものは残念ながらできませんけども、市政50周年を迎える初めのスタートの事業として何としても開催をしたかったわけでございます。こうして開催ができましたことは大変嬉しく思っております。ご参加の皆様、本当にありがとうございます。そしてまた何よりも、市内各団体の皆様、そしてまた企業関係者の皆様におきましても、新型コロナウイルスのさまざまな影響によりまして、まだまだ厳しい状況が続いておりますが、まあ、皆さんで手を取り合い、一致団結しながらこのコロナを乗り越え、先ほど申し上げましたけれども、50周年を迎える富士見市をさらに元気で、活力あふれる町にしていくためにも、皆様のお力添えをぜひともよろしくお願いをしたいと思います。さて、今年の干支は水の上の虎のと言われております。干支は、まあ、世の断りを知り、未来に備えるために生み出された暦のシステムというふうに言われております。それによりますと、水の上虎の年は陽気をはらみ春の帯同を助くとあります。冬が厳しいほど春の芽吹きは生命力であふれ華々しく生まれる年になるということだそうであります。この水の上の虎、この一年はですね、陽気をはらみ春の帯同を助く、この言葉のようにコロナに耐えながらも、この先にはきっと明るい未来がある、そういった一年にしたいものであります。結びにあたりまして、本日ご参加の皆様のますますのご活躍を ご期待申し上げますとともに、皆様にとりましてこの一年が幸多い年になりますように、心より祈念をしご挨拶とさせていただきます。本日限られた時間でございますが、最後までよろしくお願いいたします。皆さん、新年明けましておめでとうございます。皆様方におかれましては、新春をご家族お揃いで輝かしい新年をお迎えのことと心からお喜びを申し上げます。本日は令和4年富士見市
賀詞交換会ご出席を賜りました。富士見市の各会のリーダーの皆様のご出席を頂戴いたしまして、開催できましたこと、私嬉しく思っているところでございます。本当にありがとうございます。また昨年は新型コロナウイルスの感染に対しまして、市民皆様のご協力を賜りました。感染防止対策、そしてワクチン接種につきましてもご理解を頂戴をいたしました。このことが今日の環境下を作っているものと成しているものと考えております。本当に市民の皆様のおかげでございます。ありがとうございます。さて、もう少しコロナにつきまして詳しくご報告を申し上げたいと思います。まずはワクチン接種1回目2回目でございますが、富士見市医師会の皆様のご協力をいただきまして、すでに対象年齢12歳以上の人口10万1400名でございますが、 87% を達成いたしました。現在は3回目の接種ということで、すでに12月の13日より医療関係者の皆様に接種が始まってございます。ご案内の通り、接種後7ヶ月8ヶ月が1ヶ月縮まりまして、 7ヶ月後から市民の皆様、まずは高齢者の皆様、特定疾患をお持ちの皆様方に接種券の郵送がすでに始まっております。この状況の中では、6月の末で終わられた方は1月の中旬には新たな接種券をお届けをさせていただいて、1月の末ないしは2月の上旬から3回目の接種を開始をいたします。そしてこの昨年8月に1ヶ月間で800名近い本市におきましても陽性者の皆さんが出ました。このピークを考えまして、私ども早くから対応させていただく、まずは自宅療養者の皆さんへのケアを行う、これは令和3年度当初から自宅療養者の皆さんは、実は何丁目何番誰々様というような情報はございません。浅川保健所のご協力をいただいて、富士見市ではこういうサービスを行っていますということでご申告をいただいて、私どもから日用品、または秋からは食事などをつけましたものを宅配をさせていただいております。こうした私ども市町の動きを大野知事におかれましては即捉えていただきまして、埼玉県が各市町と協定を結びまして、先ほどの自宅療養者のお名前や住所の情報の交換ができるようになりました。従いまして、この第6波起きました折には、自宅療養者の皆さんに関しては、私ども富士見市が健康増進センター健康福祉部富士見市がケアをさせていただきます。ご安心をいただきたいと思います。よろしくお願い申し上げます。さらには昨年の国会におきまして、臨時国会におきましては36兆円の大きな補正予算を可決いただきまして、富士見市にとりましては地方創生臨時交付金によりまして3億2000万円ほどを頂戴するということでございます。また12月斉藤議長をはじめ市議会の皆さんにご理解をいただきまして、まずは子育て世代の皆さんに5万円の現金と5万円のクーポンというお話でございましたが、これを合わせて10万円を12月の23日に子育て世代の皆様に全て送金を完了いたしました。この後はただいま本日ですね、代表者会議におきまして、生活を、困窮の状況にある皆様方に対しましての新たな10万円の給付を、専決処分で議会の皆さんにお話を申し上げまして、明日には専決処分をもってこの緊急的な資金につきましても1月の終わりないしは2月をめどにこれも給付をさせていただく準備を進めてございます。こうした形で市内の経済または
皆様方の命を守る富士見市第6波に備えましても覚悟を持って取り組んでまいりたいと思いますので、より一層のご自身の健康管理、また市に対するご理解ご協力を心からお願い申し上げます。さて、先ほど関の実行委員長より本年の暦の話をしていただきました。実は一部で、関野さんの挨拶を初めて聞いてスピーチネタが重なってございまして、ちょっと緊張しております。どうこれを対処するか今考えているところでございます。水の上虎年、60年に1回回ってくる。そして関野さんお話しいただきました通り、成長や始まりを意味する。陽春の陽気を腹に、そして春の態度を助くという言葉でご紹介をいただきました。新たな成長、そして芽が出て双葉が出てくる、こうした状況の中でこのことが未来永劫成長に続いていくという意味合いだそうであります。ちょっと暦を見ました。60年前、昭和37年、1962年を見てみました。大変びっくりいたしました。まずは大正製薬リポビタン D の新発売、今日もこの商品は売られております、ロングセラー。明治製菓のアーモンドチョコレート。そしてもう一つびっくりしたのは、王貞治選手が高校からジャイアンツに入りまして4年間は鳴かず飛ばず、しかしこの1962年の7月の太陽ホエールズ戦から一本足打法を始めた途端ホームラン王に、そしてその後の822本ですかに、ましますこのホームラン王へと成長をした。その年が62年であります。そしてさらに60年遡ってみました。これは明治35年になります。この年はその数年前に日清戦争がありました。日本は国際社会へとさまざまな交渉ごとに出ていく、その中で日英同盟の締結調印がこの年でございます。その数年後には日露戦争へというふうに日本は進んでまいります。こうした国際社会への足がかりを作った、成長への足がかりを作った外交の一つの事例だと思います。また企業におきましては、現在のみずほ銀行、日本工業銀行の設立、それから第一生命保険会社、第一生命さん、この会社もこの年の設立でございます。今日まで形は変えども、銀行としての業務、また生命保険会社としても日本生命、第一生命と名だたる企業に成長されております。私はこの年に、私どもは今日も会場に張り巡らしてございます、市政50周年を迎えることになりました。2年ほど前から第6次基本構想、第1期基本計画、いわゆる種まきをさせていただく、市民の皆様からご議論をいただいてこの構想をしたためました。まさにこの構想をスタートした令和3年、そして4年へとこの水の上虎のこの年にあやかりまして、50周年記念事業を令和4年度1年間散りばめてまいりたいと考えております。先人の皆様へ心から感謝を申し上げ、そして私は市長としてのバトンをいただいております。一部では浦野前市長さん、星野慎吾市長さんお見えでございましたが、600職員とともに市民の皆さんのために、生活創造企業ではございませんが、生活創造富士見市役所としてこの50周年をまずは第二創業の第一歩とさせていただく、このことがこの暦にあやかって続く1世紀、次の50年しっかりと前へ進めてまいりたいと考えております。こうした状況の中で、私どもが皆様とお約束をさせていただいて10年20年、第6次基本構想におきましては、みんな笑顔富士見、そして充実した日々を作る仕事を市民の皆様と共にこのコロナを乗り越えて頑張ってまいりたいと思います。どうぞご指導とご理解をよろしくお願い申し上げます。さて、次にご紹介をさせていただきます言葉、慶応傀儡、慶応傀儡と読みます。
このお言葉は先人の皆様から伝統や事業を引き継ぎ発展させて未来を切り開くという意味でございます。私は先人の方々から今日まで引き継いできました。人と人の絆を、そして温かい地域、私ども富士見市の豊かな自然、しっかりと未来へつなぐとともに、時代の変化を融合させて、さらなる活気と魅力にあふれる街づくりを進めてまいりたいと思います。どうぞ皆様方にはオール富士見で力を合わせ、このコロナ禍を乗り越えて新たな時代を一緒に作りましょう。本年におきましても変わらぬお力添えをどうぞよろしくお願いを申し上げます。結びにあたり、本日ご参拝の皆様のご健勝と、そしてご活躍を、さらには皆様方のご多幸をご祈念申し上げ、市長としての新年のご挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。皆さん、新年明けましておめでとうございます。おめでとうございます。皆さんにおかれましては、ご家族とお揃いで素敵な新年を迎えたことと、お喜び申し上げます。本日はこのように富士見市の各界の代表の皆様がお集まりいただき、一堂に元気にこの会に参加できますこと、本当に嬉しく思っております。ありがとうございます。また日頃より富士見市議会に対しましても、温かいご理解、ご支援、ご協力を賜りましたこと、この席をお借りしまして厚く御礼を申し上げます。ただいまご紹介いただきました、私水の上虎の年ごとでございます、斉藤と申します。よろしくお願い申し上げます。すいません、本日は私の他にも、市議会議員が参加しておりますが、代表して一言ご挨拶をさせていただきます。昨年は新年早々からコロナウイルス拡大ということで緊急事態宣言等が出り、なかなか市内での経済、そして活動が思うようにできなかった1年でありました。収束は見えてきたなと思っておりましたが、ここに来てまたオミクロン株など嫌なものが発生しております。まだまだ予断を期さないところでございますが、ぜひとも富士見市議会としましても市民の皆様の声を聞き、市民の皆さんと共に進んでまいります。今後も皆様のご支援、ご協力、そしてご理解を心よりお願い申し上げます。市内経済の発展をこれからもさらに進めてまいることをお誓い申しておきます。どうか本年も引き続き富士見市議会、そして富士見市政への皆様のご理解、ご協力をよろしくお願い申し上げます。結びにあたりまして、令和4年、いよいよ富士見市は市政50周年を迎えます。きれいで輝く笑顔をたくさん溢れる、そんな街を目指しこれからも努力させていただきますので、よろしくお願い申し上げます。本日は誠におめでとうございます。新年おめでとうございます。ご紹介いただきました南西部地域振興センター所長の清水でございます。本来でしたら大野知事がこちらに伺って
ご挨拶をさせていただくところですが、所用があり参加することができません。代わりに私の方から祝辞を預かっておりますので、これを代読させていただきます。祝辞。新年おめでとうございます。皆様には健やかに令和4年の新春をお迎えのこととお喜び申し上げます。本日は富士見市新年菓子交換会が多くの皆様のご出席のもと盛大に開催されますことを心からお祝い申し上げます。富士見市では星野光弘市長を先頭に、富士見市総合計画第6次基本構想で掲げられた20年後の理想の未来である充実した日々の実現に向けて様々な施策に取り組まれています。計画の策定にあたっては、多くの市民の皆様にご自身が望む街の将来像や理想の未来について意見を募られたほか、持続可能な社会の実現を目指し SDGs の考え方を取り入れながら議論を重ねてこられたと伺いました。市民と行政が目指すべき目標を明確にし共有するとともに、目標達成に向け一丸となって歩み進めることで、富士見市の目指す理想の未来の実現に邁進されることを大いに期待しております。さて、昨年私たち多くの感動と希望を与えてくれた東京2020オリンピック・パラリンピックでは、富士見市を事前キャンプ地として五輪に臨んだレスリングのセルビア共和国代表選手が見事銅メダルを獲得されました。セルビア共和国のホストタウンとして、これまで市民の皆様を対象としたセルビア語やセルビア料理のオンライン講座の開催をはじめ、小学生の動画による応援など両国の絆を深めるための取り組みを重ねてこられました。総合計画にも謳われていますが、富士見市の皆様が人と人とのつながりを大切にされ、出場する選手たちに精一杯おもてなしをして送り出せたことがメダル獲得の大きな原動力になったことでしょう。埼玉県においても大会のレガシーとして、さらなるスポーツの振興や国際交流、ひいては共生社会の実現などを次の世代へ引き継いでいきたいと考えております。本日ご参加の皆様には、今後とも県政に対するご支援ご協力をよろしくお願い申し上げます。結びに、富士見市の限りないご発展と、この1年が皆様にとりまして幸多き年となりますよう、心から祈念申し上げまして、私からの新年のお祝いの言葉とさせていただきます。令和4年1月6日埼玉県知事大野元裕代読。本日は誠におめでとうございます。改めまして、皆様新年明けましておめでとうございます。ご紹介賜りました、先の衆議院選挙で、初当選をさせていただきました、衆議院議員の中野英幸でございます。今日は令和4年の、富士見市新年菓子交換会が、このように盛大にできますことを心からお喜びをさせていただくとともに、席の金太郎実行委員長をはじめとする多くの実行委員会の皆様、そして関係各位の皆様方のご尽力で素晴らしいご説明の中で開催できますことを心から敬意を表す次第でございます。先ほど来からいろいろとお話をいただいている中で、今年は何と言いましても富士見市が市政50周年を迎える大変に素晴らしい1年であります。ぜひこの1年を若さと、そしてポテンシャルの高い富士見市を星野市長を中心に関係各位の皆様方が一致団結をして素晴らしい富士見市をこれから作っていく礎を、ぜひこの野となる1年にしていただきますように心からお願いをさせていただきたいと思います。私も微力でありますが、星野市長をはじめ、また今日お越しをいただいております野党県議、そして地元の市議会議員の先生とともども力を合わせて、国県市が一体となってこの
富士見市づくりに向けての一助になってまいりますことをお誓いをさせていただきたいと思います。一つだけ、今富士見市の中でこれから大きな未来を作っていく中で、いわゆる首都圏から25キロ圏に新しい環状線を作っていこうという動きがあります。この道路につきましても各都市道路ということの中で今国を通じて計画をされているわけでありますので、この道路につきましてもぜひ市長をはじめご指導いただきながら、星野市長のご指導いただきながら、この道路の早期の完成に向けて努力をさせていただき、富士見市に新しいポテンシャルを高めていくようにこれからも努力をしてまいり、皆様方が誇りとそして希望の持てる富士見市づくりに向けて私も一生懸命と努力してまいりますことをお誓いをさせていただきたいと思います。結びにあたりまして、市政50周年を迎えます富士見市のますますのご発展と、そしてご参加の皆様方のご健勝ご多幸をご祈念申し上げ、私に与えられた3分間という時間がちょうど今2分58秒ぐらいでございますので、ご挨拶とさせていただきたいと思います。本年もどうぞよろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。改めまして皆様、新年明けましておめでとうございます。ご紹介いただきました県会議員でお世話になっております矢子智博です。2年ぶりとなりますけれども、こうして皆さん一堂に会して新年のお祝いができますこと、本当にお喜び申し上げます。私の方からは現在埼玉県が富士見市で実施しているいくつかの事業の進捗状況のご報告をさせていただくことによって、ご挨拶に変えさせていただければと考えております。まず1つ目、この市役所隣ララポートの向かいにあります産業団地の建設でございますけれども、現在用地買収が着々と進展をしております。もう残りわずかとなってまいりました。今年度中にはなんとか買収が完了し、来年度平成令和4年度には建設工事にいよいよ着手してまいると、そのように報告を受けております。そして2つ目、富士見川越バイパスの和光市までの延伸の事業でございます。皆様ご承知の通り、今富士見川越バイパスが国道463号線、浦和所沢バイパスとちょうど合流するところに大きな立体の橋がかかっているかと思いますが、今年は側道の工事も今現在進んでいるところです。本来であればこの令和3年度に市役所前を通る秋ヶ瀬橋までつながる県道までつながるはずだったんですけれども、残念ながら進展しませんでした。そこで現在県では敷地内の地権者の方との交渉を進めつつも、現在強制代執行の手続きも国と今協議に入っているという状況です。両に並みで何とか事業を進めるべく、そして令和4年度以降少しでも早くですね、道路が開通するように現在県としては努力をしているところでございます。それから最後に3点目、柳瀬川の水谷調節池の工事でございますが、現在地盤改良工事が進められております。令和4年度には異業堤、柳瀬川と新しくできる調節池の間の土手の部分になりますけれども、その異業堤の建設工事に入っていくということでございまして、こちらも着実に進展をしているところでございます。それら埼玉県の大きな事業が一日も早く完成するように、地元の県会議員として富士見市の皆様と一緒に力を合わせて、埼玉県と富士見市の間に入ってしっかりと頑張ってまいりますことをお約束を申し上げたいと思います。最後に現在新型コロナウイルスの感染が再びというよりも、これでもしかしたら6回目でしょうか、拡大が今拡大傾向となっておりますが、埼玉県といたしましてもこれまでの経験を踏まえ、病床の確保や宿泊療養施設の確保、また年末からは無料で PCR 検査が受けられる体制等々できる対応をですね、準備を整えているところでございますけれども、何といっても一番の対策は私たちが今新型コロナウイルスに感染しないことではないかと思います。手洗い、うがい、マスクの着用等々基本的な感染対策をしっかり取っていただくことをお願い申し上げまして、私からのご挨拶をさせていただきます。本年もどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。
それではご来場の皆様全員で富士見市締めをさせていただきたいと存じます。それでは席の実行委員長お願いします。はい、それでは元気よく音頭を取らせていただきます。心一つに皆様のお手柱を拝借したいと思います。よーよー、本日は大変お寒い中、大勢の皆さんにご出席をいただき、令和4年富士見市新年菓子交換会がこのように盛会の中に終了できますことを心から御礼申し上げます。またコロナ禍の中ということで、本当に皆様方のご協力そしてご理解のもと、この新年菓子交換会が開催されました。本当にありがとうございました。それ令和4年が皆様方にとりまして素晴らしい年になりますよう心からご祈念を申し上げまして、菓子交換会を閉会とさせていただきます。本日は誠にありがとうございました。皆様明けましておめでとうございます。どうぞ本年もよろしくお願い申し上げます。今日はお寒いところ本当に多くの皆様にご出席いただきましてありがとうございました。令和4年、スタートいたしました。本年もどうぞよろしくお願い申し上げます。以上をもちまして新年菓子交換会閉会といたします。ありがとうございました。